強く理由を知った。いいね、じゃあもっと拳回してみようか。強くなれる理由を知った。大丈夫？大丈夫。あ、じゃあもう一回いきますよ。いいよ。強くなれる。あ、また戻った。強くなれるだよ。強くなれる理由を知った。理由を知った。理由を知った。知った。またこれまた。でも全然先に進まないじゃないですか。だって今回もムコが言ったんじゃない。ガチャピンのグレンゲがかっこよかったので、私にも教えてくださいって。いや、まあまあそれは言いましたけど。でしょ。でもちょっとガチャピン、スパルタすぎません？ああ、それはムコができる子だからだよ。そう言われると嬉しいですけど、ね、でもなんだか私、強くなれる理由を知ることができそうにないかなって、ね、そう？だってさ、この前のムックの白日の再生回数をもっと伸ばしたいって僕は思ってるのね。だから強くなれる理由をちゃんと知ってもらわないと困るんだよ。そうか、そうですよ、ね、できる子でしょ、ムックは。そうですね、強くなれるだよ。そうですね、強くなります。だって、ね、私グレンゲならぬグレンケですからね。グレンオケケで、うまい。そうなんですよ、じゃあ私も頑張りますね。頑張って、ケルできるできる。はい、じゃあいきますよ。ムックチャンネル、強くなれる理由を知った僕を連れて進め。はあ、じゃんじゃがじゃんじゃがじゃがじゃがじゃんじゃんじゃんじゃがじゃがじゃが、どろだらけの走馬灯に酔う、こわばる心震える手は掴みたいものがある、それだけさ。夜の匂いに空にらんでも変わっていけるのは自分自身だけ、それだけさ。
強くなれる理由を知った僕を連れて進め。どうしたって消せない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるならありがとう悲しみを世界に打ちのめされて負ける意味を知ったグレンの花よ咲き誇れ運命を照らしてはジャンガジャンガジャガジャガジャンガジャンガジャガジャガ稲光の雑音が